どうも、しねこです。今回も誰か猫になってくれやっていきたいと思います。パート6ということで、前回の続きからになります。エンド図鑑はこんな感じですねということで、確かですね、前回のパートでですね、グランプリをね、トルコができました。はい。で、残すエンドはあと6つだよということになるんですけど、まあね、せっかくならね、すべての賞を取りたいよということなのでね。まあ、あと、賞の種類的には、グランプリ、ファンタジー賞、佳作参加賞、今は4個かな ?4 個の賞を取っているので、まあ、あと残されている賞はあと2つということになるのかな。佳作が、まあ、賞に入るかどうかは、まあ、どうなんだろうな。っていう感じなんですけどね。まあ、あと2個ぐらい賞あるかなとかでね、やっていこうかなと思います。で、今回は、ウィングさんが猫バージョンで、まあ、ファイヤーさんがね、サンダーさんが、まあ、どちらか、まあ、まあ、なんだ、飼いの品種でやっていくみたいな感じですね。では、やっていきましょう。まあ、サンダーさんにしようか。サンダーさんにするか。さあ、続きからということで、さあ、まず誰が猫になるということでね、猫になる人を決めましょうということで、ウィンドさんに、名前間違ってるのかな待って、なんかさっき、ウィンドさんって言わなかったっけ、ごめんね、間違えた。ウィンドさんね、ごめんね。ごめんよ。さあ、飼い主役ですね。飼い主役はサンダーさんにします。ということで、ほいしょ。よーし、では、猫になるところはね、多分パート3ぐらいまで全て見てると思いますね。ここはスキップさせていただきます。さあ始まるよ、猫猫タイム。癒しの時間をくださいな癒しの時間をくださいな。さあ見ていきましょう。いいねねえ、おお、すっかり猫だな。すげえふわふわで癒しローラーでまくりだぜ。サンダーさん、せっかくだし、一緒に遊びたいです。ふふふ、そんなウィンドに、いいもん用意したぜ。何用意したんだい、サンダーさん。なんだ、なんか、勇者の剣じゃないな。魔法の杖もないな。なんかあれな。どう言ったらいいのかわかんないものですか。じゃーん。手作りおもちゃ。ここの猫、じゃらしだぜ。じゃらしのじゃは、なんか邪道とかの、なんか、じゃだぜ。なんか、悪に染まってるね。おお、なんか強そうです。デザインもクザだろ。にゃんこいも安心な。柔らか素材でできてるぜ。安心だね。怪我しないね。さあ、野生の炎を解き放とうぜ。わーい。いるよ。なんだ?ほれほれ、こっちだぜ。なんか落ちたな。なんか落ちたぞ。よーし、本気のダッシュです。ピリッ。なんだ?なんかリモコンか?なんだ?あれ?今、なんか踏んだような。それ、扇風機のスイッチだぜ。おっと?風が来るよ。わあ、最強モードに引き当たったみたい。最強モード、何、恐怖恐怖の空に浮かい?やばいぞ、風が強いとか。ふわふわな、ウィンドウの蹴りが、思いっきりこっちに飛んでくるぜ。どうした、パパラッチ君。シャッターチャンス。撮影して、加工しまーす。なんだい?うおー。おお、波動受けよ。すごいことになってるな。おお、なんかかっこいいです。すげえ、バトシーンの一コマ見たぜ。さあ、コンテストに応募しましたよ。さあ、しばらく経ったある日、どうなるんですか?いよいよフォトコンテストの結果が発表されたのだ。さて、気になる結果は、大魔王さん。
どうだい？どうなんだい？なんだい？お、審査員特別賞、新たな賞だ。ネゴカレンダーに載りますかじゃね。お、これは審査員特別賞なのだ。審査員からは中二心がくすぐられる演出が評価されたみたいなのだ。しかもギャンゴカレンダーにこの写真が使われるみたいなのだ。やったー、12匹のうちの1匹だぜ。20万円の貸しがこれを引きからな、とてもナイスなのだ。やったぞー、新たな賞を手に入れましたよ。いやー、これ賞全部取ったんじゃないかな。エンド12種類のその人物のエンドは写真がこの大変なのが賞を取ります。あ、そうかそうか、6つのエンドルは、まあ、なんだかのね、賞を取るよと言われてますので、まあ、多分賞はどこだと思うんですよね。エンド図鑑見てみましょう。これを見るに、なんかの賞を取るよって言われてますので、まあ、参加賞は除外されるんかな？参加賞と佳作が除外されると考えたら、あと賞3つあるのか？ 3 つあるのかな？みたいな感じしますね。もしかしたら、なんか、準グランプリとかもね、あるかもしれませんね。さあ、これね、残すエンドは5個になりましたが、もう、ここまで来てしまったらね、すべてを見てみも、かんだよ。すべてを見てみたいなという気持ちもありますので、すべてのエンド見るまで、まあ、この実況ね、続けていこうかなと思います。ね、もし、まあ、そうですね。まあ、なので、まあ、もしかしたら、他のね、動画、シリーズの兼ね合いがあって、まあ、ね、投稿頻度、多分、落ちちゃうかもしれないんですけど、まあ、まあね、のんびりコツコツとね、やっていこうかなと思います。さあ、次回は、サンダーさん猫バージョンかな。サンダーさん猫バージョンで、ウィンドさんか、ファイヤーさん、まあ、どっちだか買いますバージョンで、まあ、新たなね、新たなエンディングを見ようかなと思います。ということで、もしこの動画少しでも良かったと思ってくださいましたら、高評価、チャンネル登録の方もよろしくお願いします。ってことで、次回の動画でお会いしましょう。ということで、ありがとうございました。